はい、皆さんおはようございます。おはよう先生です。今日紹介するグラフィックデザインの歴史を変えたレジェンドはピーター・サビルさんです。最近は活動の場をアートの世界に移しているため、ピーター・サビルさんをグラフィックデザイナーという認識でいる人は少ないかもしれません。しかし彼はビジュアルコミュニケーションの分野において大きな影響を与え、イギリスのカルチャーの一部と言われるほど、そのデザイン業界を発展させた立役者と言っていい人物なんです。ポストパンクを代表する伝説的バンドジョイディビジョンのアンノンプレジャーズのレコードジャケットのデザインは世界的に有名な作品で、肝心の音楽を聴いたことがない人でさえ、ああ見たことがあるかもと思った人もいるんじゃないでしょうか。僕もその一人です。そんなサビルさんが初めて手掛けた仕事は、トニー・ウィルソンさんが主催するナイトクラブのイベント、ザ・ファクトリーのポスターです。当時サビルさんは、まだ後のマンチェスター・メトロポリタン大学の前身、マンチェスター技術専門学校の学生で、卒業の6ヶ月前という状況でした。第1回ザ・ファクトリーのこのポスターは、工業用の警告標識と駐車場を示す標識と同じ黄色の背景、太字の3セルフ書体を組み合わせたもので、これはつまり人工産物とか人工の中で発見したもの、ファウンドを芸術作品の素材、オブジェクトとして転用流用することを指すファウンドオブジェと、伝統的厳格なタイプグラフィーの、まあ、初期のシオルト的手法という2つの要素が見受けられます。こういった形でこの時にはね、後のサビル作品に見られるファウンドオブジェ、まあ、特徴的なイメージを流用するという手法はこの時からね、すでに使われていました。その後サビルさんはアラン・エラスムスさんとウィルさんと共にファクトリーレコードを立ち上げ、後のニューオーダー、ジョイディビジョン、ア・サーテン・レイシオ、OMB、ハッピー・マンデーズといったバンドの音楽をリリースしました。それまでのジャケットデザインといえば写実的なアプローチが多かった中、サビルさんはデジタル記号やタイポグラフィーを生かしたデザインで感度の鋭い若者たちに支持されました。結果、アートの視点からアルバムジャケットを楽しむといったようなファンが生まれました。特に冒頭でも話したね、デイディビジョンのアンノーンプレシャーズはアルバムジャケットという枠を飛び越え、ポスターや T シャツなどのアパレル商品へとデザインが一人歩きを始めます。このアンノーンプレシャーズのデザインは1919年に観測された最初のパルサー波をベースにデザインされたものとして、サビルさんがケンブリッジ天文学百科事典から図版を拝借しています。この時期のね、ファクトリーレコードのエピソードとしては、いいのか悪いのか、ファクトリーレコードには採算が取れるように管理する体制が整っていなかったため、サビルさんは好きなだけ予算を使って思い通りのデザインに仕上げていました。我々は利益度外視で理想を実現していたんだ、驚異的な出来事だったよと、この時のことをサビルさん自身が後に語っています。その後もサビルさんはこういった一般的な会社のルール、縛られない働き方を好み、特に朝9時から午後5時まで勤務という一般的な就業規則に従うということをとても嫌っていたという話はとても有名な話です。ただし例外もありました。それは1992年に少しの間ですが、ペンタグラムで働いていた時です。この時は不本意ながら社会人らしく会社のルールに従っていたのですが、サビルさんは社会的規範に適合できないからこそ、グラフィックデザインの規制概念にとらわれず、誰も思いつかないようなアイデアを形にする、そういった想像力を持っています。そしてペンタグラムの退職後はしばらくハリウッドに滞在した後、イギリスに戻りました。1995年には広告代理店マイヤー&マイヤーの仕事の関係でメイフェアにある1970年代の様式の独身男性向けアパートに住み始めます。ここは1990年代当時のきちんとした服装で計算機を叩いているようなグラフィックデザイナーのイメージとは対照的に、シルクのローブを身にまとい、知的で華やか、そしてどこか遠征的なサビルさんの、そういったイメージにぴったりな住まいだったそうです。サビルさんはファッションや企業イメージの制作に関わる一方、ニューオーダーやブリティッシュポップの新たな世代であるスイードやパルプのようなグループをプロデュース仕事を続けます。サビルさんが世間に認知されたのは2003年ロンドンのデザインミュージアムで回顧展ザ・ピーター・サビル賞が開かれ、続いて作品集ピーター・サビルのデザイン
が出版されたのがきっかけです。そしてその翌年、マンチェスター市で初めて公式のクリエイティブディレクターに任命されたことで、サビルさんは国民的なアーティストの仲間入りを果たしました。同時に学生時代にサビル作品に影響を受けた若手アートディレクターたちによって評価が高まり、それが仕事につながるということもあったそうです。近年サビルさんはグラフィックデザインから距離を置き、コンセプチュアルアート的な作品を作ったり、ギャラリーの代表を務めたりしています。チューリヒのビグロ現代美術館で開催された個展を書籍化した作品集ピーター・サビル・エステート、ピーター・サビルの財産と題されたこの書籍は、サビルさんの膨大な過去作品の中から選び抜かれたものが写真で掲載されています。この作品集、機会がある方はぜひご覧ください。